新横浜公園は横浜市港北区にある都市公園である。横浜市内で最大の運動公園であり、約7万2 0人を収容できる横浜国際総合競技場のほか、プール、野球場、テニスコートなど様々な運動施設が設置されている。また、隣接する鶴見川の多目的遊水地を兼ねて整備され、鶴見川が増水して水位が一定のレベルに達した場合、 自動的に水が流入し、遊水地として機能する作りとなっている。2017年10月に発生した台風21号による大雨では、実際に遊水地として機能し、テニスコートやスケボー広場などが浸水したため、同月の22日から一部区域が閉鎖されている。2019年10月に発生した台風19号においても遊水地として機能し、 反乱危険河川として予測されていたにもかかわらず、それを回避した。横浜国際総合競技場、小机競技場、ウォーターパークは、日産自動車が施設命名権を取得しているが、FIFA 主催、主幹サッカー国際試合が、国際競技場にて開催される場合は、FIFA の規定により、公園内全域が命名権行使禁止規定の対象となるため、 全施設が正式名称に戻される。また2019年ラグビー W ハイと2020年東京五輪においても同様の措置が取られる。ありがとうございます。